小さじ1です。はい、どうも、料理の兄さん、リュウジです。ということでですね、今回は味パンダさんがいるんですけどね、かわいいかわいい味パンダさんがね、はい、今回は味の素を使ってですね、僕めちゃめちゃ好きな料理なんですけども、バキバキもやしチャーハンっていうね、何がバキバキなのかってね、もやしがバキバキなんですよ、もやしの食感がね。ということでやっていきたいと思います。はい、はい、ということでですね、材料はこちらですね。まあちょっとまあ今回いっぱいあるから説明していきましょうか。ご飯、あったかいもの 200g、 はい、あと、豚ひき肉 70g、 味噌大さじ1、醤油小さじ1、ごま油大さじ1、卵ですね、はい、一番重要なこのもやしです。このね、もやしを使ったチャーハンってめちゃめちゃうまいんですよね。はい、で今回はね、やっていくんですけども、今回なんとね、包丁使わないんですよ。はい、あの全部ね、包丁いらずでできる、めちゃめちゃ簡単なチャーハンなのでやっていきたいと思います。はい、チャーチャーということで、ちょっちょやっていきます、やっていきます。まず卵、これを割ってください。溶いておきます。これね、完全に溶いちゃって大丈夫ですよ。はい、こんな感じでね、フライパン火つけます。はい、これ、ね、強火で大丈夫です。はい、温めてる間に、これもやしなんですけど、こんな感じで手でね、バキバキにしてください。これがね、バキバキチャーハンのね、由来なんですね、これね。はい、結構ね、バキバキにしちゃって大丈夫です。はい、この音がバキバキもやしチャーハン。水も出てくるんですけど気にしない、これぐらいバキバキにしちゃいます。はい、フライパンが温まりましたら、ごま油ですね、はい、入れていきます。大さじ1です。ひき肉です。ひき肉ね、ちょっとね、しっかりとよくね、炒めていきます。ここに、お味噌です。ひき肉にね、まぶしながら、途中で入れちゃうとね、味にバラつきが出ちゃうので、ひき肉と一緒に炒めることで味が回ります。ここにですね、空いたスペースに卵です。はい、こんな感じでね、スクランブルエッグに、こんな感じでね。そしたらご飯、あったかいご飯にしてください。じゃないと、パラパラにならないので、で、炒めて、で、そしたらですね、さっきバキバキにしたもやし、こいつを入れていきます。でね、全体をね、いい感じですね。味の素です。味の素、1、2、3、4、5、6、振りです。だね、もやしも結構入ってるので結構、ね、ボリューミーです。これちょっと鍋肌から、醤油を、はい、小さじ1、いい香りだ。これはうまいだろう。はい、こんな感じです。はい、でもやし入れたらね、そこまで火は通さなくて大丈夫です。はい、こんな感じで切りましたので、持っていきたいと思います。はい、こんな感じでね、小ネギね、まあ、これも好みなんですけども、ラー油、僕はね、少し垂らしてあげた方が好きです。バキバキもやしチャーハンの完成です。ということでですね、できましたので食べていきたいと思います。いただきます。はい、食べてきてます。もうね、香りがやばいんですよね。今ね、なんでさっきビール飲んだか分かりますか？この香りで飲んでたんですね。はい、いただきます。最高にうまいです、これ。チャーハンの中でもね、かなりトップランクで僕好きですね。もうね、あの味噌のチャーハンっていうのもまあちょっと珍しいと思うんですけど、これね、特徴的にやっぱもやしですね。もうね、ザクザク言うんですよ、これ。うん、うまい。このこれね、チャーハンね、あのもやしが当たるこの食感がすっごくいいんですね。ザックザク言ってるぞ。もやしの食感が非常にですね。で、お味噌を使ってるんですけど、お味噌ってね、少しね、塩分が強いんですけども、これに味の素をね、足すことによって、すごくね、なんていうんですかね、だし味噌みたいな感じなんですね。まあ、お味噌、大さじ1って結構ねの量なんですけども、これに、味の素をね合わせることによって、すごくね、味わいがすっごくこう豊かになるんですよ。顆粒だしとかでもいいんですけど、顆粒だしを使っちゃうとやっぱりその顆粒だし、塩分がすごくついてるのでしょっぱくなっちゃうんですよね。なので、これはですね、味噌の味わいをすごく活かせてるっていうことになるんですね。味の素を使うことね、味わいです。本当に美味しいです。チャーハンとしての味もの完成度もありつつ、このもやしを使うっていうですね、はい、これのこのね、アイディアっていうのがね、自分で自分を褒める、どんどん褒めていく、自画自賛系 YouTuber
本当にうまい。これねマジでうまいです。マジでうまい。ぜひていうか絶対作ってください。今回の動画みんなどうだったかな、どうだったかな、どうだったかな、美味しそうだなとかですね、作ってみたいなとか思っていただいた方、ぜひぜひ高評価およびチャンネル登録をよろしくお願いします。味の素もよろしくお願いします。